国だった時のお話。ディオーチャロモノヤミカルシー。私の名はメカルシー。たまたま通ったこの道で、あの松の下、川がキラキラ光っている。人のようだが人ではない。隠れて様子を見てみよう。春の陽気に誘われて暖かな風が吹く頃、天界から天女が降りてきました。泉で髪を洗っています。しじゃのみんねらん。隠れて見ていたメカルシー、松の枝にかけていた羽衣をそっと取ってしまいます。わが松井戸やよろ、わが川戸やよろ、のよで羽衣をかけてお茶が。私の松だよ、私の川だよ、どうして羽衣をかけたのか。返してほしければ結婚してくださいとめかるし、羽衣がなければ天へ帰れない天女はめかるしと結ばれることになるのでした。メカルシーと天女が結ばれて数年、天女は二人の子供を授かりました。歌の中には羽衣のありかが隠されていました。羽衣を見つけた天女は子供たちを寝かしつけ、天界へ戻る決心をするのでした。子供たちを寝かしつけた天女は泣く泣く松の木へ登って行きます。よとみばとびんとばりらん、なしはふやかりのもものこりしゃ、やをみないよ、ファファやしらこものかこちみらん。茶の物や水のおつけ、おみかるしとじやあもりしゃろいなご。天女が子供二人を置いて天に昇ったという噂が首里城まで伝わり、首里の王様の使いがめかるしたちを探しに来ました。ややみかるし、水のおつけどやよろ。とうとうパフォごとどやよろ、しりごとよでもの、おしちりてやどにおどてもどら。よ
みやちょんだんもむかふのちちゃしYeah, you